Some 4,000 years ago, the majority of the Anunnaki left Earth after had nuked the Sinai spaceport and Sodom and Gomorrah. Marduk, however, who was Ea's eldest son, stayed on Earth with some of his loyal lords.およそ4000年前、アヌンナキの大部分は地球を去った。同時に、シナイ半島の宇宙基地とソドムとゴモラを核で破壊した。しかし、エア、つまりエンリルの長男のマルドックは、彼の忠実な王と共に地球に残った。マルドック、in the past,married a human female, a crossbreed between Anunnaki and Homo erectus, and was therefore forbidden to return to Nibiru, or no human was allowed in heaven, although some exceptions are made on occasion, such as Enoch, but otherwise they were only short visits.マルドックは過去において人間の女性と結婚していた。その女性というのはアヌンナキと人間の混合種であった。それゆえに、つまり人間の女性と結婚したためニビルへ戻ることを許されなかった。人間は天国、つまりニビルへ入ることを許可されていなかった。イーノックのような例外は時と場合にはあるが、そうでなければ許可されたとしても短期間のものであった。So, Marduk had to choose to either keep his hybrid wife and give up his royal status on Nibiru, or abandon his wife and keep his status. Marduk,whom already was angry with his own King Anu and his council, due to them putting Namu's bloodline before his own, more or less, said, screw it, and kept his wife. そのため、マルドックはハイブリッド種の妻と一緒に暮らし、ニビルでの皇族の地位を失うか、それとも妻を捨て彼の地位を維持すべきかどうかの選択をしなければならなかった。すでにアヌ王や枢機卿たちの怒りを受けていたこともあり、彼以前のナムールの血筋を引いていたので、マルドックは地位などクソくらえと言って妻を選んだ。However, he never forgot or forgave his own relatives, whom he thought had betrayed him, and he declared war against the Enlilites, or the Ram clan, and now Marduk wanted to be the ruler of Earth. しかし、マルドックは彼の親族を忘れることも許すことも決してなかった。彼の親族が自分を裏切ったと考えていた。それでマルドックはエンリル一派、つまりレプタリアン族との対決を宣言し、地球の支配者になることを望んだ。 At least that was better than being no king at all, he thought. So he fought araging war against Inanna, the female Enlilite, a war which involved using humans as soldiers, dying in the thousands for the cause of two power-hungry Anunnaki. 少なくとも地球に全く王がいなくなるよりは良いとマルドックは考えた。それでマルドックは激しい戦いをイナンナに望んだ。つまり
イナンナというのはエンリル派の女性の神であった。そしてその戦争は人間を兵士として使い、何千もの兵士がそのために死んだ。つまり二人の権力に飢えたアヌンナキによって何千もの人間が死んだ。広志林、浜松シティ、ジャパン。The statue of Baphomet is generally said to have been created by imitating a black goat. But is this opinion really correct? In the 16th century, for example, Giorgio Vasari included the Baphomet statue in his painting. Giorgio Vasari said to have been a disciple of Michelangelo Buonarroti. The Baphomet painted by Giorgio Vasari is a
large snake in its lower body. Far away back in the history, a statue with the same face as Baphomet was found in the grave of Queen Pwabi in Uru. Queen Pwabi is said to be the queen of Uru around 2600 BC. The lower body of the statue is also a large snake. Then I, Hiroshi Ashi, claim that Baphomet is not a black goat, but a snake, or that is to say that a dragon. I will explain it here in this video. バフォメット像は一般に黒ヤギを真似て作られたものだと言われていますが、本当にその見解は正しいのでしょうか。例えば16世紀にジョルジョ・バザーリはそのバフォメット像を自分の絵の中に書き込んでいました。バザーリはミケランジェロの弟子だったと言われています。そのバザーリの描いたバフォメットは下半身が大蛇になっています。またさらに遠い昔、ウルの女王プアビの墓からはバフォメットと同じ顔をした像が見つかっています。女王プアビは紀元前2600年頃の女王と言われています。その像の下半身もまた大蛇です。つまりバフォメットは黒ヤギではなく大蛇、つまりドラゴンだったのです。繰り返します。バフォメットは黒ヤギではなく大蛇、つまりドラゴンだったのです。それをこの動画の中で説明します。広島市浜松シティジャパン。Albert Einstein wrote that common sense is a collection of prejudices acquired by age 18. Yes, common sense is that once made, changing it is not easy. Let's take Baphomet as an example. In general, Baphomet is supposed to beKing Saturn, or has been associated with a Sabbati goat image modeled after a black goat. But is that really the case? I, Hiroshi Ayashi, prove in this video that Baphomet was created to imitate a dragon, and the god it represents is Enki-san Marduk.アインシュタインはこう書いています。常識というのはね、18歳の時までに得た偏見の塊なんだよと。その常識というのは一度作られるとそれを変えるのは容易なことではありません。例えばバフォメットを例に挙げて考えてみます。一般にはバフォメットは黒ヤギ、ヤギをモデルにして作られた悪魔の大王ということになっていますが、本当にそうでしょうか。私、林浩司はこの動画の中でバフォメットはドラゴンを模して作られたものであり、それによって表されている神はエンキの息子のマルトク自身であることを証明します。浩司林、浜松シティ、ジャパン。最初に上の画面を見ながら結論を話しておきます。ジョルジョ・バザーリはルネサンスの時代にすでにバフォメットの絵を描いていました。で、このバフォメットには尻尾、尾があることに注意してください。そして左が今から4600年前に君臨した女王のプアビの墓から見つかったアーティファクトです。左から2番目です。で、これは一般には牛と言われていますが、牛ではありません。
牛の形とは違いますと同時にですね、このアーティファクトの腰から下を見てください。明らかに鱗のような、つまりドラゴンの皮膚のようなものが描かれています。つまりルネッサンスの時代にも、そして女王プアビの時代にも、このような形でバフォメットが表現されていたということです。そしてその下半身は、つまりは竜の下半身であったということになります。では皆さんを女王プアビの君臨したウルへ案内します。このウルに紀元前2600年、今から4600年ほど前に君臨した女王プアビの墓から大変興味深いものがたくさん見つかっています。レオナルド・ウーリーらの努力によるものです。で、その中の一つにヤギに似た動物が表現されているものがありました。これは牛です。女王プアビは並外れた大きな頭を持っていたことで知られています。その冠といいますか、飾り物の中にこのようなものがありました。で、これは何かということですけども、バフォメットの顔に酷似しているのが分かりました。で、調べてみます。これがその飾り物ということになります。左が女王プアビの一応復元図ということになっています。この中央の赤い部分に注意してください。で、この姿がですね、ジョルジョ・バザーリがルネッサンスの時代に描いた、つまりはバフォメットの姿と酷似しているということですね。そして注意していただきたいことはですね、繰り返しになりますけども、右のバフォメットにはどうやら尾があり、左の、ヤギのような動物はですね、実はヤギではなくて下半身が蛇、つまり大蛇、つまりドラゴンのようになっているということです。つまりここに描かれている、バフォメットはですね、共に下半身が竜になっているということですね。つまりバフォメットイコールドラゴン説へとつながっていきます。もう一度確認してください。右がジョルジョ・バザーリの描いたバフォメット、左が女王プアビの墓から見つかったバフォメットに酷似した、動物イコールドラゴンということになります。となると中央のこのバフォメットはヤギではないということになります。そしてヤギではなくて竜であると考えると、世界の神々の謎解きもまた大きく一歩前進することになります。ところがここで一つ問題ができるわけです。一般にバフォメットと言われている、像はですね、下半身が人間のようにして描かれています。なぜでしょうか。どうして竜をですね、人間のように描いたのでしょうかということになりますが、実はこの原型の絵を描いたのは1856年、ずっと後になってからエリファス・リーバイという人が描いたということが分かりました。つまり首から下は最近の創作ということになります。こうしてともかくもバフォメットの像が生まれたということです。で、さらに興味深いことにですね、あのルネッサンスの時代のレオナルド・ダ・ヴィンチはこうした事実をすでに知っていたということになります。それを表しているのが、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家がその原画を描いたとされているアンニャリの戦いということになります。この絵そのもの、つまりスケッチ画はルーベンスによってコピーされたものだと言われていますが、それはさておきですね、このアンニャリの戦いの絵の向かって右側にはドラゴン、
竜が描かれています。そして向かって左側にはラム族、つまり爬虫類の顔をしたレプタリアン族の人物が描かれています。つまり隠し絵になっているということですね。今矢印で示したところにドラゴンが表現されています。向かって右側はサーペント族ということになります。そして向かって左側にはレプタリアンの人物が描かれています。注意深くご覧ください。これも隠し絵、騙し絵ということになります。一見すると左の人物は盾で顔を隠している兵士のように見えますが、見方を変えるとその顔はそのままレプタリアンの顔になります。注意深くご覧ください。上が兵士の顔ということになります。で、その顔に着色してみます。緑の部分に注意してください。つまりこれも隠し絵、騙し絵ということになります。そしてこの顔は日本の法隆寺に所蔵されている侍像の顔と一致します。他にもこの絵の中には数多くの騙し絵、隠し絵が仕込んでありますが、ここで重要なことは、このアンギャリの戦いの絵はですね、中央で2つの組に分かれているということです。向かって右がサーペント族、つまり竜族ということになり、そして左側がラム族、つまりデイビッド・アイクの言うところのレプタリアン族ということになります。どうしてダ・ヴィンチはそんなことを知っていたのかという質問は大変野暮な質問ということになります。で、バフォメットイコールドラゴンということになります。で、このアイデアはですね、白間夏夫さんという方からいただきました。バフォメットの姿を見ていたらですね、私にはドラゴンに見えるというわけです。まさに柔軟な思考の持ち主の方ということになります。常識にとらわれないで自由にものを考えることができる人のみがこうした事実を発見することができます。で、結論ですけども、右がバフォメットです。下半身は後々、創作されたものということですね。で、中央がジョルジョ・バザールの描いたバフォメットということになります。そして左が女王プアビの、時代にすでにあった像イコールドラゴンイコールマルドックということになります。そして下がレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるアンギャリの戦いの絵です。そしてその右がですね、これは現代アーティストによる、創作的なドラゴンの顔ですけども、酷似している点に注意してください。で、あとは選択の問題ということになります。バフォメットはヤギなのか、それともドラゴンなのかということです。ドラゴンと考えると、今までの神々の謎がすんなりと解けていくということになります。つまりマルドックはサーペント族、そしてその父親は、つまりエンキエア・プロメテウスということになりますけれども、エンキエア・プロメテウスはつまりはサーペント族ということになります。その息子のマルドックですから、このような姿で表現されていても何らおかしくないということになります。続く動画の中でもう少しマルドックの謎について考えてみます。Enki, or another name of his is Prometheus, was murdered by Enlil's son Nergal. Nergal attacked Enki with his three pets, a scorpion, a snake, and a dog, and he ended with a dagger onto Enki's neck. It is Mitra, straddling a bull or Enki,who pulled a dagger out of Enki's neck and tried to save the life of Enki. This is represented by Greek sculpture or statues of Mitra.
The bull is Enki himself. In Mesopotamia, Enki was often called Enki bull. Then, inheriting the intention and the will of Enki after his death, it was Marduk, son of Enki, who took the position of Enki to guide humans. The symbol of Enki is a one eye, or so-called all-seeing eye, and the symbol of Marduk is a triangle. Nowadays, one eye surrounded by a triangle is a symbol of Freemason. But why is the triangle the symbol of Marduk? I, Hiroshi Hayashi, will explain about this with evidence in this video. Enki はエンリルの息子のネルガルに殺害されます。ネルガルは自分のペットのサソリ、ヘビ、犬を使ってエンキを攻撃し、最後に短刀でエンキの首を切ります。そのエンキブルから短刀を抜き、エンキを助けたのがミトラということになります。その様子を表したのはギリシャ彫刻のミトラ像ということになります。で、そのエンキの意志を継いで人間指導の立場に就いたのがエンキの息子のマルドックということになります。エンキのシンボルマークは片目の目ということになり、マルドックのシンボルマークが三角形ということになります。現在、フリーメイソンが使っている三角形で囲まれた片目ということになります。つまり、目はエンキの目、三角形はマルドックの三角形ということになります。が、なぜ三角形なのか、三角形がなぜマルドックのシンボルマークなのか、この動画の中ではそれについて証拠を添えて説明します。広志林、浜松シティ、ジャパン。まず皆さんにメソポタミア周辺に残るバウンダリーストーン、つまり境界石に表現されているマルドックの紋章をご覧いただきます。これが境界石です。その境界石にマルドックが表現されています。今黄色い四角で囲ったのがマルドックです。そして同じような、紋章がですね、別の境界石にも表現されています。右の境界石にもマルドックが表現されています。で、そのマルドックの紋章といいますかシンボルマークの中にですね、三角形が描かれている点に注意してください。この三角形は何かということになります。今赤い色をつけてみました。三角形が表現されています。つまり三角形とマルドック、マルドックと三角形はこのように、関係し合っているということになります。で、もう少し詳しく調べてみます。マルドックのレリーフはメソポタミア周辺に残っています。マルドックです。マルドックは愛玩ペットのムーシュスーを連れていました。それはともかくもマルドックというのはエンキの息子ということになります。そのマルドックの紋章に三角形が表現されている点に注意してください。この三角形は何かということについては続く動画の中で説明しますが、右はメソポタミアの復元された布ということになります。
この中にこのような模様が表現されています。これは何かということですね。で、調べてみましたと言いますか、照合してみました。私はこの紋章はマルドゥックの紋章であると考えています。上段に4つの目が表現されている点にも注意してください。下半分は三叉剣ということになります。そして上半分は、つまりはスキもしくはクワと言われているものです。三角形が表現されています。そしてその三角形がバウンダリーストーンの中にも表現されていて、現代アートの中で表現されているマルドゥックが持っている、武器としても表現されています。もともとマルドゥックというのは、つまりは武器の名前であったということになります。いつもマルドゥックという神がですね、その武器を持っていたために、その神のことを人々は、人間はマルドゥックと呼ぶようになったと言われています。つまりマルドゥックのシンボルマークは三角形であったということになります。by 林博士説です。で、左はウルの女王プアビの墓から発掘された20マスゲームと呼ばれている、ボードですけれども、これはゲームではありません、それについては別のところで説明しますが、ともかくもそのボードの中に4つの目が表現されている点に注意してください。4つの目は丸で囲まれています。つまり10の位を表すことになります。現在の今でもですね、1に丸をつけますと10になります。同じコンセプトです。そして上、上段にはですね、このようなアーティファクトもメソポタミア周辺で見つかっています。一般にはミトラの像と言われていますけれども、ミトラの像ではありません。延期、つまりプロメテウスの像ということになります。4つの目、つまり40を表します。40は延期、つまりプロメテウスの神聖数ということになります。つまり目はプロメテウスの目ということになります。つまり目と三角を合わせて作られたのが、私たちが現在言うところのフリーメイソンの目ということになります。目と三角、あるいは三角で囲まれた目ということになります。右は現在アメリカの1ドル札の裏に、印刷されているフリーメイソンのシンボルマークということになります。こうして三角と目がつながりました。繰り返しますが、目はプロメテウスの目、そして三角はその息子のマルドゥックを表すシンボルマークということになります。その三角形は時々あちこちに現れてきます。下はミトラ教の神事の様子を表した絵ということになります。このミトラ教の神事の絵の中央ですね、中央にミトラが表現され、向かって左側にエンリル・ライオンが表現されています。日本の不動明王ということになります。そして中央に、短剣を抜いているミトラが表現されています。こうしてミトラは延期、つまりプロメテウスの命を救おうとした、あるいは救ったということになります。で、結論ということになります。マルドゥックと三角形、三角形とマルドゥックですね。で、この事実は現在の私たち人間にとってとても重要な意味を持つと私は考えています。ということで、もう一度おさらいして、それを今日のこの動画の結論とします。今ご覧いただいているのがメソポタミアに残るバウンダリーストーンです。その中にマルドゥックの紋章が表現されています。三角形、つまり武器ということになるわけですけども、とアイガンペットのムーシュスーということになります。中央のバウンダリーストーンが分かりやすいと思います。ムーシュスーと、そしてつまり三角形のスキクワとも言われてますけども、武器と、そして、その2つが表現されているということですね。それがマルドゥックの紋章ということになります。その三角形がマルドゥックと三角形を結びつける証拠ということになります。つまりこの三角形がマルドゥックの象徴的なシンボルマークとなったというわけです。で、マルドゥックです。ムシュスーという動物でそれが証明されます。つまり
上に描かれているのはマルトゥックの紋章ということになります。マルトゥックというのは延期の息子ということになります。延期はエンリルの息子のネルガルに殺害されます。ともかくもこうしてマルトゥックの紋章が決まったということになります。そして右上はですね、私が偶然見つけた、まあ、メソポタミアの、復元された布ということになります。上に4つの目が表現されている点にも注意してください。で、この赤枠で囲った部分ですけれども、上半分が三角、下が三叉剣、つまりマルトゥックになっています。マルトゥックというのはもともとは武器の名前でした。で、下にマルトゥックを表現した絵を集めてみました。赤い絵はですね、これは現在アートに描かれているマルトゥックということになりますが、まあ、奇妙なことにマルトゥックは左手にですね、三角形の隙、もしくはクワ、もしくは武器を持っている点に注意してください。こうしてマルトゥックと三角形がつながっていきました。つまり三角形はマルトゥックのシンボルマークということになります。そしてプロメテウスの目とですね、三角形を合わせて現在のフリーメイソンのシンボルマークになったと私林漆は考えています。三角形です。そして目についてはですね、これは女王プアビの墓から発掘された、まあ、ゲームボードということになっていますけれども、その中に目が表現されています。4つの目、つまり40を表します。20枠で囲まれてますから10、10、10、10の40というわけです。40というのは延期エアプロメテウスの神聖数ということになります。その目とマルドックの三角形を合わせてできたのが三角形の中の目ということになります。つまりマルドックはこのような形で、私はプロメテウスエア延期の正当な後継者であることを私たち人間に示したということになります。上のようなアーティファクトも見つかっていますが、これはミトラ像ではありません。延期エアプロメテウスを表した土偶ということになります。そして目と三角を合わせてできた紋章が右の紋章ということになります。そしてそれが現在はフリーメイソンのシンボルマークとなっているということです。これで三角形がどういう意味を持つか皆さんにも分かっていただけたと思います。What does the Illuminati triangle mean? Olaf Simons, researcher on the Illuminati at the Gata Research Center, answers in the Gata Best Answer website that the
triangle with the eye is not an Illuminati symbol, but the Christian Trinity of the eye of providence. It is a Roman Catholic Christian symbol that emerges in the Renaissance. It is usually depicted in a triangle in order to get the additional Trinity into the picture. I, Hiroshi Hayashi, just wonder if what it mentions here is correct. What is it the triangle stands for? Here I can show you my answer. イルミナティのメンバーたちが使っている三角形にはどんな意味があるのでしょうか。ベストアンサーの中でゴタ研究所のイルミナティに関する研究員のオラフ・シモン氏は次のように答えています。目を持った三角形はルネサンス期に現れたローマンカトリックのシンボルです。イルミナティのシンボルマークではありません。三角形は普通三位一体を表すものです。つまり摂理の目ということになります。が本当にそうでしょうか。三角形は何を意味するのでしょうか。その謎についてここで考えてみます。広志林、浜松シティ、ジャパン。三角形の解釈についてさまざまな研究家がですね、さまざまな意見を発表しています。三位一体説が一般的ですが、幾何学模様説ですね、あるいはそれぞれの辺にはそれぞれの意味がある説などなどが、私林浩司の解釈は全く違ったものです。結論を先に言えば、目はマルドックの目です。固めのマルドックです。そして三角形はまさしくマルドックのシンボルマークということになります。まず皆さんに知っていただきたいのはですね、目、つまりカトリックが言う Eye of Providence の目は、実は紀元前2600年頃にはすでに存在していたということです。その証拠はですね、女王プアビの墓、ウルのジグラートの近くにある女王プアビの墓から発見された、二重マスゲームと呼ばれているゲームボードですが、これはゲームボードではありません。神々のカレンダーですが、それは今日のポイントではありません。その二重マスゲームの模様の中にすでに目のマークが表現されています。で、その目のマークで表現されている神は誰かということになりますと、神聖数40を表すところから、まさに延期エアプロメテウスの目ということになります。まずそれを皆さんに納得していただきたいと思います。繰り返しますが、ここが重要です。紀元前2600年、今から4600年前にすでに Eye of Providence、 摂理の目なるものは存在していたということになります。カトリックのシンボルマークではありません。それをまず皆さんに納得していただき、その後三角形の持つ意味について説明します。Wikimedia writes about the Eye of Providence as follows. The Eye of Providence is a symbol
depicting the all-seeing eye of God in a triangle and or surrounded by rays of glory. It can be a real Christian symbol, in which case the triangle stands for the Christian Trinity, but it was also taken up by 18th century Freemasons. In the 20th century, it was adopted as a symbol of Cao Dai, which is a new religious movement founded in Vietnam. No. The Eye of Providence is a symbol of Illuminati and Freemason, not of Christianity. It originated from the Eye of Prometheus. Here is its evidence and proof. The Eye of Providence、つまり摂理の目というのは三角形で囲まれた神の目ということになっています。ウィキメディアにも次のようにあります。The Eye of Providence は正しくはキリスト教のシンボルである。目を取り囲んでいる三角形はキリスト教でいう三位一体を表している。周りの光線は栄光を表す。が、18世紀まではフリーメイソンによっても取り上げられていた。20世紀になってからは、カオダイ、つまりベトナムの新しい宗教運動のシンボルとしても採用されている、と。No. 摂理の目はイルミナティとフリーメイソンのシンボルです。キリスト教のシンボルではありません。もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。その証拠と証明をこの動画の中でお見せします。広し林、浜松シティ、ジャパン。繰り返します。The Eye of Providence は、もともとは The Eye of Prometheus、つまりプロメテウスの目でした。それを順にこの動画の中で証明します。ジョー・プアビーが君臨したメソポタミアのウルからこのようなゲーム版なるものが発見されています。現在このゲーム版なるものは大英博物館に所蔵されています。世界最古のゲーム版と呼ばれています。これはゲーム版ではありません。カレンダーです。今、そのゲーム版なるものを皆さんにご覧いただいてますけども、このゲーム版なるものには5種類の文様が描かれています。5種類あります。で、まあ、簡単にこれがカレンダーであることを説明しておきます。右から7つが7曜日を表します。そしてチップあるいはコマのようなものを毎日1個ずつ動かしていきます。で、一回動かしましたら、左の方に一つずつコマを進めていきます。こうして 7×13 で91という数字が出てきます。これを4シリーズン繰り返しますと364になります。何らかの形で、まあ1を足しますと365になります。この方式は私たちがトランプと呼んでいる、まああのトランプですね、カードのカレンダー説と一致いたします。このウルのゲーム版イコール、まあ、カレンダー説は、バイ・林・ヒロシ説によるものです。まあ、このようにして、まあ、これはカレンダーとして使っていたということですね。で、模様が一致したときには、その神の日だということに、まあ、定めていたのかもしれません。それは私の、まあ、仮説です。ともかくもこれはゲーム版ではありませんが、これは今日のポイントではありません。ここに5種類の模様が描かれているということです。で、それをこれから順に説明します。まあ、この、カレンダーの使い方は別のところで詳しく説明しました。で、これからその5種類の模様を見ていただきます。これが、まあ、イナンナ・イシュターの模様であることはもう言うまでもありません。8方向に伸びる、まあ、金星を表しています。そして右がイナンナ・イシュターです。メソポタミアでは、イシュターと呼ばれていました。で、これがウルクですね。
ウルクの残る、レリーフです。で、このイナンナ・イシュターがこのように描かれていますけども、ウルクがイナンナ・イシュターの本拠地ということになります。ギルガメッシュ物語の舞台ともなったのがウルクです。で、これがイナンナ・イシュターであることはいいですね。そしてそのもう一つ、この5が4つ書いてあります。これは5子20で20を表します。20というのはシャーマー氏の神聖数です。すなわち、イシュターとシャーマー氏は、兄弟関係にあったと言われています。そして後にですね、イシュターとシャーマー氏が組んでキリスト教を立ち上げます。20はシャーマー氏の神聖数です。太陽を表しています。右がその紋章です。で、一番右がですね、これがシャマー氏の世界最古のレリーフと言われています。頭の周りに、ハローをつけている点に注意してください。その先に光線が伸びています。で、神々の神、あの、バビロニの神々について復習しておきます。で、頂点にイシュタールが立ち、左に神、そして右にシャーマー氏がいます。で、それぞれの神の神聖数をこれから皆さんにご覧いただきます。アヌ号ですね。そして、ここにいるのがエンリルです。そして、その下にいるのがエア、すなわち延期です。そして、ここにいるのがイシュターです。イナンナですね。日本ではイナンナと呼ばれていました。で、これがシャーマー氏です。そして、その下にニンフルサングです。延期のお姉さんとも言われています。延期と組んで人間の改造をしました。それぞれの、神聖数をこれからお見せしますから、注意深くご覧ください。アヌ号は60です。アヌ号は60です。そして、エンリルは50です。そして、エア、延期は40です。ここが重要です。エア、延期は40です。そして、イシュターは15です。神聖数は15です。そして、シャーマー氏は20です。そして、ニンフルさんは12です。ここで重要なのは、延期が40であるという点です。これが延期の神聖数です。で、その神聖数40についてもう一度考えてみたいと思います。先ほど紹介しました5種類の文様をもう一度見ていただきます。これが5種類の文様です。一番上の左が、これはイナナ・イシュターのシンボルマークです。金星を表します。で、その順にこれからこの文様の謎を解いていきますけども、これはイナナ・イシュターの文様であることには間違いありませんね。そして、ここに死後20ですから、これはシャーマ氏の文様ということになります。で、5はですね、これ50と読みます。50と読みますと、これエンリルです。で、12は言うまでもなくネイフルサングです。そして40が延期の、神聖数ということになります。で、20枠は10と数えます。ですから、中央の5は50と数えます。そして一番右も4ではなくて20枠になっていますから、40と、読みます。そうしますと、神々の神聖数とパーフェクトに一致します。60がアヌ号、50がエンリル、40が延期、12がニンフルサグですね。それから20がシャーマッシュ、15が、イシュターということになります。イシュターは8方向に伸びる、イナンナイシュターはですね、8方向に伸びる星をかたどっています。で、ここに12がニンフルサグと、12照合しているわけです。ここが重要ですね。これで40、40で、40というのは、これは延期の、神聖数であることがわかります。こうして、40という神聖数と、そして上の、目の模様ですね、と重なります。つながっていきます。すなわち、目の模様は延期であることを示しています。ここが重要です。目の模様は延期であることを示しています。その延期の息子がマルドックということになります。延期の息子がマルドックということになります。こうして一番向かって右に注意してください。目が4つで40。そして40は延期の神聖数である。そしてその神聖数、延期のですね、息子がマルドックであるということになります。ここが重要です。延期の息子がマルドック、すなわち40ということになります。さらに、ダメ押しをしておきます。同じウルからこのようなハンドバッグのようなものが発掘されています。現地の考古学者の先生たちはこれをバケツと説明していますが、バケツなんかではありません。もっと意味のあるものです。そのハンドバッグのようなものの表面には2種類の文様が彫刻されています。上がイナンナ・イシュターの文様です。下にはですね、目が4つ彫刻されています。40、すなわち延期のシンボルマークであると同時に、延期の神聖数ということになります。
まあ、ちょうど、まあ、延期のいたエリドゥと、それから、下のいたウルクの間にウルがあったということから、まあ、その調和を保つためにこのように2種類の文様を刻んだと林博士は判断しています。そしてこの目がですね、ののちの、イルミナティのシンボルマークとなっていきました。by 林博士説です。そしてこの目がですね、まあ、私が知る限り、私が発見した範囲ではですね、最も古いイルミナティの目のシンボルマークということになります。by 林博士説です。注意深くご覧ください。ここで初めて、歴史上初めて目が登場するということです。そしてその目が、後のイルミナティのシンボルマークとなっていったということになります。by 林博士説です。ここが今日のこの動画のポイントということになりますから、皆さん自身で確認してください。つまり目のマークはですね、紀元前2600年にはすでにこの地球上にあったということです。女王プアビの墓の中からそれが見つかったということです。で、その目はですね、女王プアビが残した20マスゲームと言われているゲームボードの中に表現されていたわけですけれども、そこに表現されていた目は40を表すということになります。40というのはエア延期プロメテウスの神聖数ということになります。つまり40はプロメテウスということになるわけです。で、そのプロメテウスとマルドックの関係についてはですね、最も分かりやすい例としては、ニューヨークのハドソン湾に立つあの自由の像ということになります。あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソース、つまりプロメテウスの息子のマルドックをモデルにして作られた像であるということです。つまりマルドックはプロメテウスの正当な後継者ということになります。マルドックがプロメテウスの目、つまりエア延期の目を自分のシンボルマークとして使っていたとしてもおかしくありません。で、そのマルドックはどんな神であったかについてはこの後すぐに説明します。ここでは要するに、あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、ギリシャ彫刻のディオニソースの像を元にして作られているということです。まずそれをご覧になっていただき、その後でマルドックの、まあ、歴史的な意味について説明します。さらにその後になぜ三角なのかということを皆さんに説明します。延期とマルドック。 In 2014, Pope Francis, Rome, through the official mass, stated that Jesus is Hallel, your son. Hallel means Lucifer in the morning star in the Catholic world.Another name of Lucifer is Enki, and another name is Prometheus. Enki is the first angel in the world of God, but he is a villainous man who has committed the deadly sin of remodeling us humans.
On the other hand, from the human side, Enki is a great benefactor who has remodeled us humans. Anyway, that's why Enki is exiled as a fallen angel onto this earthly world where we live now. In other words, Hailer is a Satan of all Satans. However, Pope Francis stated that Jesus is, Hailer, your son. However, the Pope's words have another important meaning. This is important, so please check it carefully. The Pope, whether or not he knew it, said, Jesus is, Hailer, your son. Needless to say, the son of the first angel, Enki, is Marduk. If we interpret the words of the Pope as it is, Jesus of now is Marduk. In other words, initially the archetype of Christianity was launched by Inanna Maria and Shamash Jesus. Hailer was a god who stood in between. But Shamash Jesus was murdered by Inanna Maria. In other words, Marduk has succeeded to the will of Shamash Jesus after the death of Shamash Jesus and has been now in the position of Jesus. Marduk is the current Jesus, our Lord and Savior. 2014年、フランシス・ローマ教皇は公式ミサを通してこう発言しています。イエスはヘイレル様、あなた様の息子です。と繰り返します。イエスはヘイレル様、あなた様の息子です。と。ヘイレルというのは明けの明星、つまりカトリックの世界ではルシファーを意味します。またの名を延期、さらにまたの名をプロメテウスと言います。延期は神の世界では第一天使でありながら人間を改造するという大罪を犯した極悪人というわけです。一方、人間の側から見れば延期は人間を改造してくれた大恩人ということになります。それはともかくも、そのため延期は私たちが住むこの地上界へ、The 天使として落とされました。つまり、ヘイレルは悪魔中の悪魔ということになります。そのヘイレルの息子がイエスというわけです。が、このローマ教皇の言葉にはもう一つ重大な意味が隠されています。ローマ教皇はそれを知ってか知らずか、こう発言しているのです。ここが重要ですから、しっかりと確認してください。イエスは、ヘイレル様、あなた様の息子です。と繰り返します。イエスは、ヘイレル様、あなた様の息子です。と言うまでもなく、第一天使、エンキの息子はマルドックです。ローマ教皇の言葉をそのまま解釈するなら、イエスというのはマルドックということになります。言い換えると、当初、キリスト教の原型は、イナンナ・マリアとシャマーシュ・ジーザスによって立ち上げられました。間に立ったのがヘイレルということになります。が、そのシャマーシュ・ジーザスは、イナンナ・マリアによって殺害されます。つまり、マルドックは、シャマーシュ・ジーザスの亡き後、その意思を引き継いでジーザス、つまりイエスの立場を守っているということになります。マルドックこそが現在の私たち人間のジーザス、つまりイエスということになります。広島市浜松シティジャパン。
当初キリスト教はイナンナ・シュタールとシャマーシュ・イエスによって立ち上げられました。下はバビロニアに残っているバウンダリーストーンです。左がイナンナ、まあ、マリアですねの紋章、右がですねシャマーシュ・イエスの紋章です。現在バチカンはこの2つの紋章を合わせ持った紋章を使っています。 IHS はその頭文字ということになります。 I はイナンナ・イシュタール・マリアですね、イナンナ・マリア。 S はシャマーシュ・イエスです。で、H は誰かということなんですけども、旧約聖書の中に出てくるヘイレル、つまり夜明けの明星ルシファーということになります。現在ローマンカトリックの方ではルシファーを大サタンと位置づけています。人間を改造した、大罪を犯した大サタンというわけですが、人間の側から見るとですね、私たち人間を改造してくれた大恩人ということになります。ルシファー、またの名をプロメテウスと言います。で、 H はヘイレルを表す頭文字ということになります。素直に解釈すればそのようになります。そしてその IHS は歴代のローマ法王の紋章の中に書かれています。同じ第一天使でありながら、一方ではルシファー、一方ではプロメテウスということになります。で、そのことを図らずも2014年、現在のフランシスコ教皇はその公式ミサの中で、イエスはあなた様ヘイレル様の息子であると発言してしまったわけです。この発言はカトリック教徒の間では大変な騒動になりました。今ご覧いただいている動画はあくまでもカトリック教徒側が作った、まあ、動画ということになります。つまりフランシス法王は大変なことを言ってしまったというわけです。何しろイエスは大サタンの息子であるということになるからです。なお、この動画の音声部分は全世界でブロックがかけられています。つまりここではその発言をですね、そのままお聞きいただくことができませんが、この動画の中でフランシス教皇がですね、イエスはヘイレル様、あなた様の息子であると発言したというわけです。重要な部分は私の方で翻訳しておきましたので、注意深くご覧になってください。ともあれ、私たち人間を改造したエアー延期は全身なのか、それとも悪魔なのかということになりますが、それを決めるのは、つまりは私たち人間自身ではないかということにもなります。つまりその改造が良かったのか悪かったのか、それを決めるのは私たち人間自身ということになるのではないでしょうか。今まさに人間は人間のみならず、地球上のあらゆる生物を巻き込んで自滅、全滅するかもしれないという危機に立たされています。で、私たち人間にとって重要なことは、プロメテウス、つまりエア延期の意思を無にしてはいけないということではないでしょうか。またそのために努力することが人間に与えられた課題ということになるのではないでしょうか。以上のような視点で、今一度私たち人間はどうあるべきなのか、何をすべきなのかということを皆さんと一緒に考えてみたいと思います。
つまりプロメテウスとディオニソースの関係はハドソン湾の自由の像を見ればそれがわかります。今も言いましたように、あの自由の像なるものはプロメテウスを題材にして、そしてギリシャ彫刻のディオニソース像を元にして作られているということです。それを皆さん自身の目でどうかご確認ください。つまりプロメテウスの正当な後継者になっているのがマルドゥックということになるわけです。つまり延期の正当な後継者がマルドゥックということになります。そしてそのマルドゥックは現在のフリーメイソン、そしてその後のイルミナティへと続いています。右が自由の像です。中央がディオニソース、またの名をアポロと言いますが、そのディオニソース像です。顔が一致します。やや自由の像の方が幅広になっています。で、横縮めをするとですね、その顔はそのままディオニソース像となります。ポーズも同じです。胸の膨らみも同じです。お下げと言いますか、髪の毛の表現の仕方も同じです。まあ、こんなところを注意深く判断してください。繰り返しになりますが、自由の像はですね、足に鎖を巻いています。足に鎖を巻いているところからプロメテウスということになるわけです。ところがですね、ギリシャ彫刻にはプロメテウス像はほとんど残っていません。私が知る限り2体だけです。そんなわけで自由の像を作った制作者たちはですね、その息子のディオニソース、つまりバッカスの像を元にして作ったというふうに考えています。ポーズが同じです。そして手にはトーチのようなものを持っているということですね。そしてその像はジョージ・ワシントンの像へとつながっていきます。そしてそのジョージ・ワシントンはバフォメット教の信仰者でした。ポーズも同じです。こうしてマルドゥックとバフォメットがつながっていきますが、それは今日のポイントではありません。ともかくもこのように像においてもですね、点と点が線でつながっているということになります。古代の核戦争についてゼカリア・シッチンは次のように説明しています。マルドゥックとアヌナンキの関係です。その一部を翻訳してみました。およそ4000年前、アヌンナキの大部分は地球を去った。同時にシナイ半島の宇宙基地とソドムとゴモラを核で破壊した。しかしイエ、つまりエンリルの長男マードックは彼の忠実な王と共に地球に残った。バビロニアに残る神々の構図によればですね、今上の赤い枠の部分がイエ、つまり延期です。そしてその左下に位置するのがマルドゥックということになります。つまり、一応延期の息子がマルドゥックという位置づけになっています。マルドゥックは過去において人間の女性と結婚した。その女性というのは、アヌンナキと人間の混合種であった。それゆえに、つまり人間の女性と結婚したため、ニビルへ戻ることを許されなかった。人間は天国、つまりニビルへ入ることを許可されていなかった。イーノックのような例外は、時と場合にはあるが、そうでなければ、許可されたとしても、短期間のものであった。イーノックは創世記
第7章によればですね、神と共にこの地球を去ったとあります。そのため、マードックはハイブリッド種の妻と一緒に暮らし、ニビルでの皇族としての地位を失うか、それとも妻を捨て、彼の地位を維持するべきかの選択をしなければならなかった。すでにアヌ王や枢機卿たちの怒りを受けていたこともあり、彼以前のナムールの血筋を引いていたので、マードックは地位などクソくらえと言って妻を選んだ。しかし、マードックは彼の親族を忘れることも許すことも決してなかった。彼の親族が自分を裏切ったと考えていた。それでマードックはエンリル派一派、つまりレプタリアン族との対決を宣言し、地球の支配者になることを望んだ。結局、この地球の支配者は、延期の息子であるマルドックと、エンリル派の流れを汲むイナニナ・イシュタールの、二人の神ということになります。少なくとも、王が地球にいなくなるよりは良いと、マードックは考えた。そのため、イナンナと激しく戦った。イナンナというのは、エンリル派一派の女性であった。権力に溺れた二人のアヌンナキが原因で、その戦争により、何千人もの人間兵士が巻き込まれ、殺された。ゼカリア・シッチンによればですね、結局、この二派が、人間を使って戦争したということになります。そして、多くの人間が犠牲になったということになります。アヌンナキが地球を去ったとき、すでにマードックの妻、つまり人間は死んでいた。マードックの妻は神々のように長寿ではなかったが、アヌ王や枢機卿たちはその反抗的な性格により、マードックがニビルに戻ってくることを望まなかった。ニビルがプラネット X であるかどうかについては議論が続いています。しかし、プラネット X がニビルでないという方が無理なのではないでしょうか。ニビルとプラネット X の軌道は一致しています。そしてニビルもプラネット X も3600年の周期で太陽を回っています。代わりにアヌ王たちはマードックを地球に残し好きなことをさせた。もしマードックが地球の王になりたいというのならそれはそれで良いと。が、神々はマードックがその基地を使ったり乗っ取らないようにと最初に市内の宇宙基地を核で破壊した。シナイ半島及びメソポタミアのチグリス・ユーフラテス川流域には核攻撃を受けたらしいという痕跡が残っています。それについては別のところで私、林博士が証明しましたので、どうかそちらをご覧になってください。それ以来、マードックがこの地球の責任者となった。少なくとも地球の大部分の支配者となった。マードックは現在、私たちが地球のエリート、つまりイルミナティ、さらにはあるべき権力と呼ぶ実質的な派閥の権力者であった。ここで地球のエリートを意味するイルミナティという言葉が歴史上初めて出てくる点に注意してください。マルドックの周辺からその
イルミナティという言葉が出てきています。しかし彼はただ一人の責任者ではなかった。他にも地球エリートの部分を操る別個の勢力があった。そのため事情は複雑であった。近くさらに詳しく調べることになる。神々が地球を放棄して以来、塩基一派、サーペント族、つまり竜族と、エンリル派一派、ラム族、つまりレプタリアン族が地球に残された。そして彼らのうち何人かは、ニビル王国に対して忠誠を誓っていた。もちろん、マードックは明らかにそうではなかったが。こうして、延期の流れを組むマルドックと、そしてエンリルの流れを組むイナンナ・イシュタールとの対立構造が生まれたというわけです。で、結論ということになります。なぜ三角形なのかということですね。が、皮肉なことに歴史は複雑です。神々の世界もこれまた複雑ですが、時には明快すぎるほど簡単なこともあります。三角形がその一つということになります。なぜ現在のフリーメイソン、そしてイルミナティはですね、三角形の目のマークを使っているかですけども、それについては様々な最もらしい理由が付けられています。で、現在の今ではですね、一般説として、特に三角形については、これは三位一体を表すものだというわけですが、キリスト教が生まれるよりもはるかその昔、すでに目のマークはありましたと同時に、三角形の意味もありました。まあ、それを最後に結論として話しますが、要するに歴史というのはですね、もっと分かりやすく言えば、私たちが知っている歴史というのは、人間の都合の良いように、さらに言えば宗教の都合の良いように作り変えられ、ねじ曲げられ、そして捏造されてきたということになるのではないでしょうか。三角形の持つ意味はもっと単純で分かりやすいということです。つまり三角形そのものはマルドックのシンボルマークであったということです。その証拠をこれから皆さんにお見せします。それがこの動画の結論ということになります。ハジオス・プヌーマという方のお書きになりました論文の一節に、次のような文章があります。ハジオス・プヌーマ著、ヤーウェ、神々の紋章プライム3という論文の中です。この論文の中でハジオス・プヌーマ氏は次のように書いています。Marduk became the official god of Babylonia. The Babylonians referred to Marduk as Bel, which derived from the Semitic word Baal or Lord. Engraved on Babylonians' oldest monuments, called Ziggurat, is a portrait of Marduk. で、次の部分ですね。Holding a triangle spade or hoe, which symbolizes fertility and vegetation. 繰り返します。Holding a triangle spade or hoe, which symbolizes fertility and vegetation. この赤枠の部分に注意してください。マルドックの最も古いポートレート、自画像はバビロニアに残っていたというのです。そしてその最も古い
ポートレイトによればですね、マルドックは手に三角形の鋤あるいはクワを持っていたというのです。その三角形の鋤クワというのは、つまりは豊穣と工作をシンボライズしたものであったというのです。で、その絵を探してみました。本当にマルドックは三角形の鋤あるいはクワを持っていたのかとです。マルドックが向かって右側左手に持っているアイテムに注意してください。三角形の鋤あるいはクワのようなものを持っています。従来は武器と考えられていましたが、これは武器ではなく鋤あるいはクワということになります。そしてその三角形がマルドックのシンボルマークとなったというわけです。そしてその流れを組むフリーメイソンイルミナティはそのマークを、それが何であるかもわからないまま使っているということになります。他に三角形の説明ができない以上、三角形はマルドックが持つ鋤もしくはクワに由来すると考えるのはごく自然なことです。三位一体などという、つまりはこじつけ的な説明はもう通用しないということになります。なぜならばマルドックがそのアイテムを持っていたのは遥か遠い昔、今から数千年以上も前のことだったからです。つまり中央にプロメテウス、エア、延期の目を置き、そしてその周りを自分のシンボルマークである三角形で囲んだということになります。
As to the strange military trophies of the Medici sacred city, it writes that the two military trophies executed by Silvio Cassini, a close pupil of Michelangelo, were part of the early project for the decoration of the new sacred city, which was left unfinished in 1534 due to the latter's definitive move to Rome. メジチ家礼拝堂の門前にこんな像が飾られています。大変奇妙な像です。その像について増田恵子さんよりこんな報告が届いています。法隆寺にある侍像に激似の高さ80センチほどの像を2体をイタリア・フィレンツェ・メディチ家礼拝堂の入り口手前の廊下で見つけました。まるで礼拝堂を守る軍隊のように鎮座していました。ご検証くださいと。右は私林博氏がもう5年以上も前に法隆寺の目録の中から見つけた侍像です。大変よく似ています。増田恵子さんへ情報ありがとうございます。実はこの像の存在は知っていましたが、当時は出所が不明でしたので誰かのいたずらではないかと考え、またその範囲で私の動画の中で紹介していましたが、メディチ家礼拝堂と知り改めて驚いています。ダヴィンチもこの像のことを知っていたものと思われるからです。ありがとうございました。林博氏より。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家がその下絵を描いたとされる The Battle of Anghiari、 アンギャリの戦いの絵です。この絵の中には無数のと言ってよいほど多くの隠し絵、騙し絵が仕込んであります。その中の一つがこの男の顔ということになります。一見すると人間の顔のようにも見えますが、この顔の中にもやはり騙し絵、隠し絵が仕込んでありました。これは視聴者の一人の方がですね指摘してくださったんですけども、この男の顔はですね、つまり法隆寺に残る侍像の顔にそっくりであるというのです。今赤枠をつけてみましたが、この部分を拡大し色をつけてみます。すると左上のような顔が浮かび上がってきます。つまりこれも隠し絵、騙し絵ということになります。そしてその顔がですね、右上の法隆寺に残る侍像の顔と一致しますが、ここまでだけなら偶然ということになりますが、左上のような像も見つかっています。そして今回増田恵子さんの方からですね、左上の像がメディチ家の礼拝堂の前にあったというのです。しかもこの像を作ったのがミケランジェロの弟子ということになります。ということはひょっとしたらダ・ヴィンチもこの像を見ていたということになります。そしてその像をですね、アンギャリの戦いの絵の中に描いた可能性もあるということになります。ともかくもこのような形でですね、メジチ家の礼拝堂の前の像とアンギャリの戦いの絵の中に隠し込まれたいわゆるレプタリアン像の顔と法隆寺に残る侍像の顔がつながりました。何かの関係があるのでしょうか、ないのでしょうか。ただ一つだけはっきりしていることはですね、これら三者は一様ですけども少なくとも人間ではないということです。
As to the Battle of Angari, it is widely said as follows. Sometime around October 1503, Leonard was commissioned to paint the mural of the Battle of Angari for the Sala del Gran Consiglio, the recently rebuilt Great Council Hall of thePlazzo Vecchio in Florence during the first years of the city's Republican government. An ambitious painting, Leonard used a type of plaster which he read about in a book by Pliny, with the unfortunate result that the work he had barely begun was irreparably ruined. Problems started as soon asLeonard placed his brush to the wall at 9 a.m. The weather turned bad, the sky opened, and it rained then on until nightfall. The sudden humidity liquefied the paste holding the cartoon in position. As Leonard lifted his hand to start work, the cartoon slid to the floor.And tore. 1503年の10月頃のことだったと言われています。ダヴィンチがフロレンスのプラゾ・ヴェッキオの広間を飾る絵画を制作し始めた時のこと。プリニーという人の本によればこんな事件があったそうです。
午前9時ごろ、その日もダヴィンチが絵画の制作に取り掛かろうとしていた時のことです。突然天候が悪くなり、空が裂け、夜になるまで雨が降り続き、その雨の湿気により絵を支えていた漆喰がドロドロに溶けてしまったというのです。そのためその絵は床に滑り落ち、裂けてしまったと。そんなわけで現在ダヴィンチが描いたとされるアンギャリの戦いの絵は残っていません。残っているのは別の画家たちがコピーしたコピー画ということになります。で、その中の一枚が今皆さんにご覧いただいているペトロ・パウロ・ルーベンスの描いたコピー画ということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。調べれば調べるほど謎めいた絵、それがレオナルド・ダ・ヴィンチが原画を描いたとされるアンギャリの戦いの絵です。この絵の中には無数のと言っても過言ではないほど多くの騙し絵、隠し絵が仕込まれています。500年間誰もそれに気がつきませんでした。そして最もよく知られているそのコピー画はあのペトロ・パウロ・ルーベンスの手によるものだと言われています。今皆さんがご覧いただいているのがそのコピー画ということになります。まず皆さんに気がついていただきたいのは向かって右側に書いてある竜です。ここに描かれているのは竜ということになります。注意深くご覧ください。そしてそれに対してですね、左下にはラム族、つまりサーペント族のエイリアンの顔が描かれています。一見すると若い兵士の顔に見えますが、下半分に着色してみるとその顔はラム族、つまりレプタリアン族のエイリアンの顔に変身します。つまり右側にサーペント族、左側にラム族を配したということになります。左下は法隆寺に所蔵されている侍像と呼ばれている像です。その顔と一致します。が、最もこの絵の中で重要なポイントはここにあります。矢印の部分に注意してください。馬の下敷きになり、一人の男性が倒れているのがわかります。頭からは血を流しています。が、これは血ではありません。降臨、つまり神の降臨を表しています。その隠し絵ということになります。逆さまにしてみるとそれがわかります。つまり血に見せかけた降臨ということになります。つまりここに描かれているのは神ということになりますが、この神の手の向かって右側、左手の甲には聖痕が正確に描かれています。つまりここに描かれているのは処刑された替え玉イエスということになります。 by 森本聡さんの発見です。全体として見るとこの絵は中央で2つに分かれ、つまりはサーペント族、竜族とラム族、つまりレプタリアン族の戦いの様子を表現したものだということになります。その証拠に中央の2頭の馬のような動物に
注意してみてください。向かって右側の動物は、これは馬ということになります。がしかし向かって左側の動物は馬らしからぬ馬ということになります。顔そして耳の表現の仕方に注意してください。向かって右側の動物は馬であるとしてもですね、左側の動物は何かということになりますが、レオナルド・ダ・ヴィンチは他方で奇妙な動物の絵をたくさん描き残しています。絵がやや不鮮明で見にくいですけども、馬らしからぬ馬ということになります。これは本当に馬なのでしょうか。まあ、絵がですね不鮮明なので残念ですけども、どうもこの地球上にいる動物ではないように思われます。まあ、こうした絵もですね、レオナルド・ダ・ヴィンチは別の場所で描き残しているということです。まあ、こんな恐竜に似た動物も描き残しています。まあ、そうしたことも考え合わせるならばですね、向かって左側の動物はどうも馬ではないのではないかと私は判断しています。で、今日の動画のいよいよ本題ということになります。今矢印で示した向かって左側の人物に注意してください。結論を先に話します。この人物こそがイエス・キリストの自画像ということになります。そしてこの絵全体としてですね、まあ替え玉のイエスを踏み殺されたイエス、本物のイエスがですね、怒り狂って、まあ、右側にいるローマ軍およびラム族に抵抗している絵ということになります。それについてはこれから順に説明していきます。The Vigilant Citizen website writes about who Baphomet is as follows. Baphomet is an enigmatic goat-headed figure found in several instances in the history of occultism. From the Knights Templar of the Middle Ages and the Freemasons of the 19th century,To modern currents of occultism, Baphomet never fails to create controversy. But where does Baphomet originate from, and most importantly, what is the true meaning of this symbolic figure? I, Hiroshi Hashi, would like to claim here that Baphomet is Jesus Christ himself.Most possibly created by Jesus himself after 1500 years in the Renaissance era. バフォメットとは誰なのか、議論が続いていますが、私、林博氏は、バフォメットはルネサンスの時代に現れた1500年後のイエス自身、あるいはそのシンボル的存在であると判断しています。広し林、浜松シティ、ジャパン。ではもう一度最初から説明します。サバジオスの手です。サバジオスというのは古代フリジアの神でした。そのサバジオスの手のひらに奇妙な動物が描かれています。この動物に注意してください。大きく拡大してみました。少しわかりにくいかもしれませんけども、同じ動物をレオナルドがアンヤリの戦いの絵の中に描いています。この赤い丸の部分です。この動物に注意してください。
まあ大きな角と言いますかね。まあ巻いた角が表現されています。で、私はこの両者は同じと判断しました。注意深くご覧ください。ここが今日のポイントということになります。これは何なのでしょうか。一見すると羊のようにも見えますが、まあヤギということになりますね。あるいはこの地球には存在しない動物かもしれません。ともかくも、この両者、すなわち、サバジオスの手のひらに書かれた、表現された動物と、それからアイニアリの戦いの中に書かれた動物が同じであるということです。そして同じ動物をですね、ミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画に書いています。至るところに書いてあります。これがその動物です。一見すると、カトリックのシンボルである、羊のようにも見えますが、羊ではありませんね。つまり、ヤギに近い動物ということになります。これら三者は同じと、私、林博士は判断しました。そしてそれが、バフォメットの顔へと繋がっているということです。一番右がバフォメットです。見るからに恐ろしい、形相の悪い、悪魔的な顔をしています。で、礼拝堂の天井画を反転していますと、まさしくこれら四者は同じということになります。で、下がバフォメットの、まあ、絵ということになります。このバフォメットの手に注意してください。手をよく見てください。薬指と小指を曲げて残り3本を立てています。これはまさしくサバディオスの手ということになります。こうしてまた元に戻ります。そして同じ手を、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるこのイエスの手として表現されています。やはりイエスもサバジオスの手をしています。こうして一貫性、一連性を持ってサバジオスの手、そして、ヤギ、それからバフォメットとつながっていきます。つまり、ここに書かれているのはすべて1500年後のイエス、すなわち、ルネサンスに現れたイエスの、イエスということになります。by 林博士説です。これがレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるイエスです。サバジオスの手をしています。そしてそのサバジオスはバフォメットへとつながっています。すなわち、バフォメットはイエス自身であったということになります。Baphomet, the king of Satan, is a very awful look, goat-headed figure found in several instances in the history of occultism. From the Knights Templar of the Middle Ages and the Freemasons of the 19th century to modern current of occultism, Baphomet,never fails to create controversy. But no one knows where Baphomet originate from and, most importantly, what the true meaning of this symbolic figure is. This video looks at the origins of Baphomet,the historic meaning of Baphomet, and who Baphomet is, and what Baphomet is. Baphomet, つまり悪魔の大王とは誰なのか、そして何なのか、その謎について考えてみます。広島市、浜松シティ、ジャパン。
今日の動画は内容が複雑ですから、最初に結論を話しておきます。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるアンギャリの戦いです。このアンギャリの戦いの絵の中には、向かって左側に二人の人物が描かれています。大激怒しています。その人物の顔は2000年前のイエスの顔と一致します。つまり、このような形でイエスが自らをこのアンギャリの戦いの中に描いたということになります。激怒しています。替え玉のイエスが図らずもローマ軍によって殺されたために激怒していると、私、林博士は判断しています。そして、この人物の胸を見ていただきたいと思います。そこには、ヤギの頭をかたどった飾り物が飾ってあります。イエスの胸にそれが飾ってあります。これがバフォメットの基本形となりました。同じようなものがシスティーナ礼拝堂の天井に描かれています。ミケランジェロが描いたとされるシスティーナ礼拝堂の天井画です。そして至るところに羊の絵が描いてありますが、これは羊ではありません。ヤギです。注意深くご覧ください。反転してみますと、まさしくバフォメットの姿になります。つまりこのような形で、1500年後のイエスはアンチマリア教、アンチローマンカトリック教の姿勢を明確にしました。そして右がイエスの胸に書かれているバフォメットの像です。そしてその像とバフォメットのシンボリックな像と一致します。これが皆さん事実です。では、順に説明していきます。世界最古のイエスの像と言われている像です。このイエスの向かって左側、右手に注意してください。イエスは薬指と小指を曲げ、残りの3本を立てています。親指と人差し指と中指を立てています。サバジオスの手です。サバジオスの手です。サバジオスというのは、古代トルコの中部の神でした。サバディオスの手です。右がサバディオスの手と言われているものです。指の間に蛇が絡んでいます。比較してみてください。つまり、イエスはサバディオスの手をこのように表現しているということになります。イエスの基本的なハンドジェスチャーということになります。で、サバディオスについて少し説明しておきます。サバジオスというのは、牧神の神である。父なる空の神、というと。で、ジオスというのは、デュース。そして、私たちがギリシャ神話で言う、ゼウスに通じているというのですね。そして、フリジアンのサバジオスを、サバジボと表す。まあ、ゼウスというのはそこから来ているというわけです。馬にまたがった牧神の神です。そして、サバジオスの手は、いろいろな形で表現されています。が、基本形は一つ。薬指と小指を曲げ、残りの三本を立てています。これがサバジオスの手です。そして指には蛇が絡んでいます。蛇とサバジオスは密接な関係にあるということになります。イエスはそのサバジオスの手をしているということになります。もう少しサバジオスについて話しておきます。これがサバジオスの像と言われているものです。向かって左側の右手に注意してください。サバジオスの手をしています。そして向かって左側には木があり、その木には蛇が絡んでいます。そしてサバジオスはフリジア帽をかぶっています。トルコ中部の古名です。ミトラもフリジア帽をかぶっています。つまり、イエスがサバジオスの手をしているということは、現在のローマンカトリックにとっては極めてまずいということになります。国教、ローマ国教となると同時に、カトリックは徹底的にミトラ教、そしてゾラスター教を悪魔教と位置づけて弾圧しています。
左がサバジオスの手です。そして同じ手をイエス自身がしているということです。左の下の像はレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いた絵と言われています。それではバフォメットを紹介します。バフォメットの像です。バフォメットのハンドサインに注意してください。やはり同じように薬指と小指を曲げ、3本の指を伸ばしています。バフォメットの像です。ほとんどがそうなっています。つまりこれがバフォメットの基本的なハンドジェスチャー、ハンドサインということになります。お腹には棒があり、蛇が絡んでいます。解体と創造という意味だそうです。で、左のようなマラナスの手をしたバフォメットも時々あります。マラナス、すなわち隠れユダヤ教の神道を表すシンボルマークです。そして右がサバディオスの手です。ブーグローが同じような像を絵を描いています。ブーグローが描いた聖母子です。このイエスの両手に注意してください。同じように左にサバジオスの手、向かって右にマラヌスの手を表現しています。注意深くご覧ください。このマラヌスの手は、その後イエズス会のシンボルマーク、そしてイルミナティのシンボルマークとなっています。同じ手がバフォメットにも表現されているということに注意してください。人間は見かけで選んではいけません。同時に神々は見かけで選んではいけません。あえてこのような姿にしたというところにイエス自身の隠された意図があると私、林博士は判断しています。そしてサバディオスの手です。イエスもその手をしています。岩窟の聖母の中の向かって左側の子供もやはりこのサバディオスのハンドサインをしています。注意深くご覧ください。このようにしてハンドサインを通してイエスとバフォメットがつながりました。もう一度繰り返します。バフォメットの手に注意してください。ソーブ、誘拐、そして、結合という意味ですね。一度私たちの常識を分解して、そしてもう一度組み立てろという意味に、私、林博士は解釈していますが、それはあくまでも私の解釈です。バフォメットについては、このように説明されていますが、結論を先に言えば、どこに起源があるのか、未だに何も分かっていないということです。いわゆるオカルトのシンボルとして使われているという程度ということになります。あるいは悪魔の大王、つまり The King of Satan として位置づけられています。が、本当にそう考え、また片付けてしまって良いものなのでしょうか。話を進める前に、外堀をいくつか埋めておかねばなりません。ルネサンスのもう一人の操り芸術家であったミケランジェロが作ったとされるピエタ像です。このピエタ像の向かって左側イエスの右腕を見てください。人間にはないボコボコとしたコブが表現されています。このコブに注意してください。処刑されたイエスです。それと同じ腕がカッシナの戦いの向かって右側の下の人物に描かれています。足の皮をベロッと剥いで、そして頭には鼻冠をつけています。その人物の左腕と、この手を比較してみてください。正確に一致します。コブに注意して比較してみてください。すなわち、このような形でミケランジェロは左がイエスであり、そして右のカッシナの戦いの中に描かれているこの人物もイエスであるということを表現しました。
左はイエスです。ですから、右もイエスということになります。そして同じ人物をダヴィンチなる画家が解剖図の中で描いています。コブに注意して比較してみてください。同じです。すなわち、このような形で、この三者は同じイエスであることを示しています。ペーター像の中のイエスがイエスですから、当然、右下のカシノの戦いの中に描かれているこの男性もイエスということになります。そしてこの人物に注意してください。この人物と中央の人物は同じです。それについての検証は他のところでしましたので、そちらをご覧になってください。すなわち、一番右がイエスですから中央もイエス。そして左もイエスということになります。これがイエス自身ということになります。もう一つ外堀を埋めておきます。ミケランジェロが描いたとされるカッシナの戦いです。ダヴィンチが描いたとされるアンギャリの戦いです。下を横伸ばししてみますと、構図そのものも大変よく似ています。そしてこの両者の絵の中には、たくさんの隠し文字、隠し絵が仕込まれています。上の絵の中には775027という数字が隠し込まれていました。すなわち、イエス、復活、聖書という意味です。そして下には竜が隠し込まれ、そして足元には、処刑されたイエスが隠し絵として書かれています。そして775027から752という数字を取って、レオナルド・ダ・ヴィンチはその後の自分の死亡日と設定しました。これら両者の絵が描かれた時には、まだダ・ヴィンチは生きていました。すなわち、ダ・ヴィンチは自分の死亡日をこの数字に合わせて作ったということになります。すなわち、私たちが知っている1500年後のイエスは死んでいないということになります。そして、この赤い丸で囲んだ二人の人物を比べてみてください。同じです。つまり、アンギャリの戦いの絵の中に描かれている左二人の人物と、そして上のカシナの戦いの中に描かれている右下の人物は同じ人物だということです。この照合もしてみました。違いがないという点でこの両者は同じです。そして一番右がイエスですから中央もイエス。そしてアンギャリの戦いの中に描かれているこの人物もイエスということになります。二つに分かれた鼻先、顎先、そして広い口、そして耳の下のコブ、大きく突き出た顎骨、鼻の形などに注意してください。違いがないという点で、この三者は同じ人物、すなわち、今から2000年前のイエスということになります。そうした絵を、レオナルド、そしてミケランジェロが人間との接点で、働いていたということになるのでしょうか。すなわち、これらは操り人形芸術家ということになります。そしてその上で君臨していたのが1500年後のイエスということになります。もう一度この二つの絵を比べてみてください。この二つの絵を描いたのは、実は1500年後のイエスということになります。今ご覧いただいているのは2000年前のイエス。そして右の方が、ベロッキャが描いたと言われているセントジェロームですけども、このセントジェロームこそが500年前のイエスということになります。この両者は違いがないという点で、同一人物、すなわち1500年後のイエスということになります。今から見れば500年前のイエスということになります。そのイエスがこうした絵を描いて、そして人間に自らのアジェンダを示したということになります。もう一度今日のポイントを皆さんにご覧いただきたいと思います。これがダヴィンチなる画家が描いたとされるアンギャリの戦いです。この絵についてもう少し説明しておきます。この下に馬に惹かれて、そして今生きたいようとしているのは、いわゆるプロクシー、替え玉のイエスということになります。それに対してイエスが激怒しています。両者を比べてみてください。両者は違いがないという点で同じであると私、林博士は判断しました。すなわち、アンギャリの戦いの中に描かれている人物はイエス自身であったということになります。もう一度、操り人形、いわゆる替え玉ですね、のイエスについて話しておきます。
一番左上が、これが2000年前のイエスの実像です。写真から起こした絵と林博は判断しています。そして、右上がですね、これが1500年後のイエスということになります。そして、数々の作品を残しました。そして、その間でうごめいていたのが、操り人形芸術家ということになります。シノレッティとダヴィンチは、髭と鼻を除いて全く同じです。つまり、シノレッティの一人二役が、まあ、ダヴィンチであったということになります。レオナルド・ダヴィンチなる画家は存在すらしていませんでした。レオナルド・ダヴィンチなる画家は存在すらしていませんでした。存在したという証拠がどこにもないのです。そして、カッシナの戦いに戻ります。上がカッシナの戦い、下がアンギャリの戦いです。先ほど言いましたように、ここに描かれている二人の人物は、同じ人物だということです。そして、上の、いわゆる右下にいる人物がイエスですから、左下の人物も、イエスということになります。そして、これら人物は、顔においてですね、違いがないという点で、同一人物、すなわち、イエスということになります。もう一度しっかりと確認しておいてください。ここが今日の重要なポイントです。そして中央に描かれているのは1500年、いわゆるまあ後のですね、ルネサンス時代に現れた操り人形芸術家ということになります。これらの芸術家は自分では絵を描いたり彫刻を彫ったりはしていませんでした。ペーター像についてもそうです。そして、これが2000年前のイエス。そして、右が500年前のイエスということになります。こうした作品を残して、そして私たち人間に見せたということになります。処刑されたのは、替え玉のイエスということになります。そのことを、イエス自身が、このアンギャリの戦いの中で示しています。このイエスの頭からは血が流れ、そして手には聖痕が残っています。この人物の今、向かって左側のまあ、右側のですね、左手には聖痕が描かれています。つまり、これが処刑されたイエスであると、1500年後のイエスは表現したということになります。それに対して、イエスが激怒として、そしてローマ軍に向かって戦っています。この馬に注意してください。向かって右は馬です。この地球にいる馬です。しかし、向かって左にいるのは、地球にいる動物ではありません。おそらく、1500年後のイエスがどこかからの惑星から連れてきた、動物と思われます。これは馬ではありません。つまり、この絵は二つに分かれているということです。右側の茶色い、黄色い部分が人間の世界。兵士はローマ軍のヘルメットをかぶり、そして左がブルーの部分がレプタリアン、すなわちラム族ということになります。そしてこの替え玉のイエスは人間側の馬に踏みつけられて今生きたいようとしています。つまりこのような形で、替え玉のイエスはローマ軍に殺されたということをこのアンギャリの絵は示しています。そして左に描かれている人物と、そして右のイエスとは顔が一致します。ここが重要ですからもう一度確認してください。違いがないという点で同じと判断します。顔というのはそういう風にして判断していきます。その時々において微妙に変化しますが、基本的には変化しません。その変化しないという部分が違いがないという表現になります。つまり左の人物はイエス自身であったということになります。皆さん、これがイエス自身ですよ。これが今日の最大のポイントということになります。これがイエス自身です。そして皆さんに冒頭でお見せしました結論ということになります。もう一度アンギャリの戦いのこの人物を見てください。ここに描かれているのはイエス自身だということです。イエス自身だということです。そして右下がイエスの実像ということになります。ここを確認してください。ここが重要です。イエスです。イエスです。イエスです。そして、アンギャリの戦いの、この向かって左側の人物の胸を見てください。イエス自身の胸に絵が飾ってある飾り物に注意してください。飾り物に注意してください。
イエスの胸を飾っている飾り物に注意してください。そうです。ヤギの頭です。なぜイエスはこのような飾り物を胸につけているか、いたか、もう皆さんお分かりですね。すなわち、このヤギこそが、イエスのシンボル的な動物ということになります。そして同じく1500年後のイエスはそのシンボルを羊に見せかけてシスティーナ礼拝堂の天井に描いたということになります。右はこれは羊ではありません。ヤギです。反転してみますと、それはまさしくバフォメットの姿となるのです。バフォメットの姿となります。そしてそのバフォメットはサバディオスの手をしています。つまりイエスのハンドサインとも一致します。こうして四方八方からバフォメットに下がっていくのはイエス自身だということになります。つまりバフォメットはイエス自身だということになります。イエスが自らこのような醜悪な姿で表し、そして私たち人間に教えているのです。神を見かけで選んではいけないとです。それがイエスからのメッセージということにもなります。もう一度、このサバジオスの目に注意してください。これでバフォメットの正体が皆さんにも分かっていただけたと思います。で結論ということになります。アンギャリの戦いについてウィキペディアは次のように簡単に説明しています。ダヴィンチはアンギャリの戦いで軍旗を激しく奪い合う兵士たちや軍馬の衝突を描いたと。それだけです。つまり何も分かっていないということですね。で、あのジョルジョ・バザーリはその著書、画家、彫刻家、建築家列伝においてダ・ヴィンチのアンギャリの戦いの描写の素晴らしさを称賛していると。アンギャリの戦い、まさに謎に満ち溢れていますけども、私林浩司は次のように判断しています。この絵は向かって右側と向かって左側、つまりラム族とサーペント族の戦いを表したものであるとです。で、竜とそしてレプタリアンの像がその中に描き込まれていると。そして左上人物のはですね、1500年後のイエス自身の自画像であり、その胸にはまさにバフォメットの紋章を身につけているということです。つまりバフォメットイコール1500年後のイエス・キリストということになるのではないでしょうか。ということで、この動画の結論とさせていただきます。どうも最後までご覧いただきましてありがとうございました。 Bye for now.